2023年東京大学英語の公表、いつも言ってますけど毎年のように東大が一番好きな構文ですから、これはいろんな長文で今まで出てきてるんですよ。長文中に出てたでしょ、答えたい。では始まりました、森哲チャンネル。さあやっていきましょう。2023年東京大学英語の公表やっていきたいと思います。やっぱり解きにくい問題があるっていう印象ですね。全体としては文章自体は読みやすいと思います。去年よりも一昨年よりもかな、読みやすいんだけど、じゃあ答えがすんなり出るかと言ったらそうはいかないっていう感じの問題が多い印象ですね。だいぶどれも読みやすい内容になってたよね。引っ掛けがねうまいんだよね。じゃあそれぞれ分かりやすいのからいきましょうか、皆さんの視聴者さんの。はい、正語いきますか。だから文章自体は読みやすいかといって捨て物になることがほとんどですね。だから見つけにくい答えが、なんかあっけない答えなんだけど、長いから一段落の線の中から見つけなきゃいけないんで非常に厄介ですね。最初の下線、 One particular language over another、 問題ないしね。チョイスと来てるから、チョイスは choose もそうですけど A over B の形取れるからね。 In a given context by certain speakers、 given も大丈夫ですね、名詞書かれるから。 A politically loaded and biased choices、 The English language has no exception to these social realitiesっていうのはこれダメですね。 English language is no exception ですね。 is、 英語も例外じゃないよ、英語に例外がないになっちゃいますね、これ。It's often unquestioned status as a global lingua franca、はい。lingua franca ね、これは大事ですからね。共通語みたいになって。次、English as a lingua franca has often portrayed as a neutral medium。はい、これは気づいてほしいかな。portray の目的語がないですね。だから、has been portrayed ですね。often とか入れることによって、has portrayed に見えなくなるので難しくなるんですよ。で、ほら、A as B の構文っていうのは、これいつも言ってますけど、毎年のように。東大が一番好きな構文ですから、最も出やすい Regard A as B の形ですね。はい、だ今年も出題されましたね。和訳問題とかでも非常に要素の分離として出てきたりすることが多いやつ。はい、だ気づけばあっけないんだけどね。 Way of ing とかいろいろ far from とかいろんなところに線が引っ張られてますね。この The least disputed, most defining and yet insufficiently acknowledged とかもね、はい、問題ないですよ。次が Reassess how they view their linguistics and social belongings as they attempt to make sense of an everChanging world、ね、はい、ずっと変わっていく。World の理解しようとすると。For linguistic anthropologists, there is a benefit in observing these ambivalent positions and ambiguous dimensions by paying more attention to inconsistencies and seeming contradictory position. は、contradictory、形容詞にかかるのが seemingly、ly つけて。福祉ってやつです。だこれもあっけないんですよ、答えが分かれば。でも見つけられるか、この長い段落の中から、しかも時間限られてて大変ですよ。 There are many different English lingua franca contexts in the world, but they are all marked by various levels of competencies. 問題ないですね。 The coexistence of such a standard English alongside non-standard and lingua franca formsCreate complex power dynamics. はい、主語は the coexistence ですから、主述の一致ですね。Creates っていう S を入れなきゃいけない。そう、だから構文が大事なんですよ。ちゃんと名詞来て、あ、前置詞足す名詞括弧でくくってっていうのができていれば気がつける問題なんですね。はい、主述の一致やっぱ出やすいね。他もね、if 説の中の what という万が一何々だったら、to some extent が入ってるやつとか、serve as とかね。My argument is essentially but not only about power and the ideology, because these concepts have a fundamental impact on the politics ですね。have an impact on は基本だし、そもそも要約問題の長文中に出てたでしょうか。答え言いたいよ。続いて和訳ですね。まあ、今年は構文は取りやすいけど、やっぱまあ、和訳するときにちょっとどうなのっていうですね。あと、問われるポイントも説明しますね、興奮で。最初、Right from the start, food becomes a way to satisfy our feelings, but throughout life, feelings influence when, what, and how much we eat. はい、このまずは Right from the start ですね。初めから、まさに最初からみたいな感じですね。From the start の強調ですね。Right がついて。Right before とか、Right in front of とか、副詞の Right ね。で、カーマがついてくれてないんですよ、主節の前の。だから難しく感じる。でも最初からフードっていうのはこういう方法だ。satisfy our feelings ね。気持ちを満たす。and throughout life。これもカーマつけてくれてないじゃんね。この人生ずっと。で、feelings、感情っていうものが影響するよ。いつ、何を、どのぐらい食べるか。
で、次の河川が The power of sugar to soothe appears to be present from the very beginning. From the very beginning, right from the start と同じだね。With effects demonstrated in those as young as one day old. はい。those の訳し方だったり、with プラス名詞プラスアルファの構文と、あとは要素の分離がちょっと起こってますね。sugar、砂糖のなだめる力ですね。この to soothe がパワーにかかるよね。であるようだってね、もう最初からある。で、その影響っていうのが示されているよ、与えられているよってことね。with プラス名詞プラスアルファ。で、その影響っていうのは、those がこれが人ですよね。as young as one day old だから、一日っていう、一日の人々じゃ変なので、生後一日の赤ん坊とかっていうふうに訳さなきゃいけない。にも見られるんですよ、その影響っていうのは。で、次が、The choice of comfort food depends on unique memories of both good and bad times.And the foods associated with them. Associated with before めっちゃ出るんですよ。What's comforting to me might not be to you. はい。まずはこの both and be ですね。both good and bad times でつないで、and が unique memories と the foods ね、2個目の and が。で、associate with them っていうのがこの them が memories ですね。その comfort food、ね、気分が良くなるフードのその choice っていうのは、memory に影響するんだ。そうですね。いい memory だったらそれは、コンフォートフードになるだろうし、悪い時のメモリーだったらそれはコンフォートフードにならないね。で、さらにはその記憶と記憶からこの連想されるフード次第であるってことね。だから私にとってまあ癒しとなるような食べ物っていうのはあなたにとってはそうはならないかもしれない。だからコンフォーティング might not be comforting to you っていうのの省略。まあ、やっぱり意味もちゃんと考えないとなかなか訳せないっていう問題が多いですね。コンフォートフード自体は設問に書いてあったからコンフォートフードでいいんでしょう。はい、続いて英作文。今から30年後、移動、例えば通勤や通学の手段はどうなっているかと考えるか。まあこれはやりやすいんじゃないかな。ぜひ、書いてみてください、皆さん。やったことあるし、実際英作文の授業でもこのトピックは。で、和文英訳。さらにもう少し掘り下げてみると、日本の近代化がヨーロッパの影響を受けながら辿ってきた道筋。そっか。掘り下げるとか辿ってきた道筋。そのヨーロッパのことをもっと知らなければならない。といったことも感じていたのだった。まあ、主語を補わないというのは、これは愛だよね。私だよね。はい。こちらもぜひね、書いていただければいいんじゃないかなと思いますね。もう少し詳しく話すとか、わざわざ delve into とか使わなくてもいいよね。お待ちしております。まあ、また、たわしさんにね、書いてもらってとか、やろうと思います。はい。要約問題ですね。まあ読みやすいは読みやすい。どこを通るかがやっぱり。まあこの現代社会っていうのは、ね、私たちは経験の方を重視してるよってものよりもね。で、使える時間っていうのが増えた。フリータイムっていうのが増えたけれども、時間が多くは感じてないんですよ、私たちは。情報だったり、オプションですね。選ぶものが増えちゃっている。で、それによって疲れちゃったりとか、イライラしたり、鬱になったりして、で、プロダクティビティとか生産性とかっていうのも下がっちゃってるよ、みたいな、そういう話ですよ。そういう感じで、まあ対比、因果関係とかっていうのを示すことができればいいと思います。はい。まあ様々な回答はいろんなところは出してくると思いますけどね。はい、続いて空章埋めるやつ。一個一個一文。いやーこれもうまいね。いや文章は簡単な方ですね、今までね。でもね、答えを出すのはそんな簡単にはいかないよね。だから引っ掛けの選択肢も二つもあるわけじゃん。最初が unhappiness or despair っていうのが来てるから、だから F がいけるんだよ。negative emotions。そう。だからこれはいろんな長文で今まで出てきてるんですよ。サイコロジーっていうの、negative emotions の方に注目が集まってた。でも、幸せな方、嬉しい方にもね、ポジティブサイコロジーの方にも行くべきだみたいなのはよくあるんですよ、長文で。それただ分かってないと、むずいよね。次はまあ行きやすいかな。As a result, B 入れて、Human laughter has evolved っていうのは、これ Human 以外のことの話が書いてあったんで、つなぎやすい。で、プラスで人間の話にこれから移っていくんだから、A は絶対入んないなっていうのは分かるんですよ、実は。だから僕 A は省いちゃっても、ここの時点で A 省いてるんで、だから引っ掛けはもう自分の中で1個だけなの。はい、次が C で、It maintains the appearance of social harmony。笑いっていうものが、アグレッションとかクリティシズムとか悪いことも書いてあるじゃないですか。ディサプローバーとかですね。だからつまり、ソーシャルハーモニーの見た目を保ってる。でも違った意味は実はあるんだよっていうことなので。で、4番が D で、It may serve as a kind of bonding agent that keeps caregivers connected to an infant。そうですね。これだから、ケアギバーとインファントの話だから、D か E だけど、E は入んないじゃないですか。どう考えても、ここには。It reveals とかっていう風にはなんないので、だからここが一番簡単かなと思ったな。で、5が G ですね。Things that seem silly and insignificant may actually be the most important
Elements of People's Lives っていう風に、まあ、まさに笑いなんかがそうだよっていうので、まあこれもなかなか難しい。で次並べ替えはまあまあ今までのものと比べればやりやすいかな。ただ Fellow Americans っていう言い方を知らないときつい。Fellow をどこに入れていいかわかんない。まあ同じ形をつなげばいいので比較なんで、 The people from Europe, Asia and Africa were just as able to identify the nature of the laughsAs fellow Americans ってやれば、アメリカ人たちと同じように笑いの、ね、その本質っていうのをアイデンティファイできるよっていうふうにやるんです。はい、As の位置ね。As able。続いて、リスニングですね。スクリプトも出てたんで一応見ましたけど、やっぱオタクだから大変だよね。まあ内容的には特に3つ目がきついんじゃないかなと思ったけどね。最初はピジョン、ハトがなんだっけ戻ってこれるとかっていう話だったよね。そのルートを。まあこういうのは結構あるんだけど、それでもなかなか大変かなと思った。次は知ってる人も結構いたんじゃないかな。ケルプがカーボンを取り除く海の中の海藻だよねっていうので、ただノット問題とかがあるのできついかな。まあ実際のこれやっぱね、音声で聞かないとその難しさの判断ができないんでね、なかなかです。で3つ目のゲストスピーカーのディグロースに対してね、脱成長ね、これが一番読んでたのでは難しいと感じましたね。だそれをリスニングでやるって大変だろうなって思いましたね。はい、ぜひリスニングに関しては本当受けた方のご意見をお聞きしたいです。はい、それでは最後の読解に行きましょうか。並べ替え問題、あー、このバイをどう使うかっていうので、そうそう、バイプラス NG のバイリピーティングができるかどうかだよね、勝負は。 The we solve problems っていうのはいけるじゃないですか。このバイリピーティング、 the kind of behavior っぽくですね、 behavior を繰り返す。 that brought us the problem、 これも that と来て関係ダメして brought us the problem はいけてほしいんですよ、ここはね。 the バイリピーティングのところをやっつけないと回答にたどり着けないね。次 B について、子供たちの態度がなぜどのように変化したのか。最初はギルモアさんに、お前刑務所なくせだと、どういう考え方なんだよって怒ってたのが、いやスペイン考えてみ、スペインって殺人を犯した人7年しか入らなかったんだよっつって、はぁ、7年なの。そうだ、ギルモアさんへの態度みたいなのが言ってたのが、そのスペインの方に態度が移るんだよね。その驚いて怒ってるのギルモアじゃなくてスペインの制度の方に行くんだ。でギルモアが感じた理由、 Sitting there listening to the kid stop my heart、 これを感じたのはどういう反応を予想してたか。そうだから子供たちをうまく説得できてたんですね。ダメだと思ってたんだけど、スペインの話をしたんだけど、そんなのは自分たちには関係ないんだっていう風になると思ってたわけですよね。結局分からせることができなかったと思ってた。でもできたんです。単語を埋めてくやつはまあ例年簡単なことが多いですね。 Hazards their communities face と簡単ですね。まずそもそも品種が違うからね。で次は Talk about their worries、 はい、心配。で次は With their shoulders up and their arms crossed ね、はい、Crossed や Folded となる With プラス名詞プラスアルファまた問われていくね。次が No emotion except doubt、 もう疑い以外の感情を示さなかった、だから疑ったんです。で Years of thought、何年も考えている。で最後が She felt totally defeated ですね。はい、まあこれは優しい目ですね。次意に言えるのは harshness ですね。はい、これはまあちょっと他の回答にも関係しちゃうからんと思ったけど、アメリカのそこのエリアのその子たちはどれだけ大変かっていうのを知ってたからね、厳しさを知ってたから、だからそんな逮捕してプレズンに入れないってどういうことだって考えられないわけです。はい、で最後あこれね、ちょっといい話っていうのもあるんだけど、 Where life is precious, life is precious、 はい、命っていうものが大切なところで命は大切なんだよっていう。 See ですね、 People who are truly aware of the preciousness of the life would not allow any violent or life destroying system in their society、 だから死刑だったり刑務所みたいなね、そういったものは命ってものが貴重だって分かってる、大切だって分かってるから、そんな風には扱わないんだよみたいなんで、おーみたいな。まあなかなか、まあ日本もアメリカ、まあアメリカも州にはよりますけど、目には目を社会なんでね、そう死刑とか賛成の人が多いですけど、ヨーロッパとかでは死刑なんてありえないっていう考え方ですからね。はい、という感じでした。受けた皆様お疲れ様でした。ぜひね、受けた方、そのコメントお待ちしておりますので、感想をお聞かせください。はい、ご視聴ありがとうございました。Thank you for watching。よくできてる。これを短時間で解くんだもんね。